この海ほたるの美しい瞬間を捉えたのは、海の光る生き物を研究する別所上原学助教です。海ほたるがものすごく明るい光の雲をバッと出したときに、目くらましというか、もう全その捕食者にとってはそのシーンが真っ白になってしまって、そうやって目をくらましている間に海ほたるは泳いでバッと逃げてしまうみたいな。で、例えば鱗虫だと何か突っつかれたり噛みつかれたときに鱗を光らせて、でその鱗をがポロッと剥がれてしまうんですけど、その剥がれた鱗が光っていて、捕食者がそちらに気を取られてる間に自分は遠くへ逃げてしまうみたいな、いろんな光らせ方っていうのを独自にいろんな生き物が工夫して、進化の過程でそうやって光る能力を獲得してきたわけなんですけど、実際のところそれぞれの生き物がどうやった歴史を経て光る能力を手に入れたのかっていうことについてはまだほとんど分かっていなくて、で僕はそういう研究をしています。その研究サンプルとして数日前に実験室にやってきたキンメモドキです。名前の通りキンメダイに似ていて、胸からお腹にかけて光ります。キンメモドキの餌でもある海ホタルは自ら海に取りに行きます。夜行性の彼らに合わせ、この日は夜9時にスタート。餌に使う豚のレバーを入れた瓶を海の底に投げ入れ、しばらくしたら引き上げます。あ、少ないね。ポイントかな、なんか落とす。でもいますね。いるね。やっぱこっちなんですね。こうして手に入れた研究サンプルは大事に持ち帰り、実験に使います。数々の実験を繰り返す中で、光る生き物の多くは実は自分の力で光っているわけではないことが分かってきたそうです。生物発光にはルシフェリンという分子とルシフェラーゼというタンパク質が必要です。なので光る生き物はその2つの物質を手に入れる必要があります。海ホタルはルシフェリンとルシフェラーゼ、その両方を自分で作ることができますが、キンメモドキの場合はその両方ともを作ることができません。なので海ホタルを食べることでルシフェリンとルシフェラーゼ、その両方を取り込んで使っています。ルシフェラーゼタンパク質を取り込んで光るという生物はキンメモドキ以外に知られていません。一方でルシフェリンを餌から取り込む生物は結構知られているんですね。例えばオワンクラゲはルシフェリンを自分で作ることができないので、水族館でルシフェリンを含む餌を与えられずに飼育されると徐々に光らなくなってしまいます。ではどの生物が実際にルシフェリンを作って他の生き物に供給しているのかについては、これまでほとんど分かっていませんでした。そんな中、飼育し続けても光り続ける生き物を発見しました。クシクラゲです。クシクラゲはおそらくカンブリア時代にはすでに光っていたのではないか、そしてルシフェリンを作ることができたのではないかと考えています。大昔の生き物はそういったクシクラゲのような生き物を食べることでルシフェリンとルシフェラーゼの両方を取り込んで光っていたのではないか。生物発光の進化にはその初期にはそういったストーリーが見えてくるのではないかなということが、クシクラゲやキンメモドキの研究を通して明らかになってくるのではないかなと、ワクワクしながら研究しています。